薄すぎる。皆さんおはようございます、おかんでございます。今日は久しぶりの密着をしていきたいと思います。今日は大学もない日なので、一日家で主婦業、母業をやっていきたいと思います。いつものことだけど、家が汚いのよ本当に。はい、それではアフレコでやっていきたいと思います。まずね、乾いた食器をね、定位置にしまっていきたいと思います。大学がある日に一日密着すればよかったのにね、ちょっと何も考えてませんでした、すいません。はい、どんどんしまっていきますよ。今日も漢方茶飲んでます。便通が良くなります。便通が良くなったら生理前でもニキビができなくなった。いつもだったら私生理前めっちゃでかいニキビできるんですよ、鼻の上とか。そう、こっちは歯ブラシでやります。はい、綺麗になった。これ怖くない？怖っ。甘やかしてるかもしれないけど、娘は結構今小学校の生活と宿題とかにいっぱいいっぱいな感じで、平日は掃除してあげてます、土日は一緒に掃除してます。で、よく収納についての質問をもらうんだけど、うちはこうやってジップロックでシルバニアファミリーとかリカちゃんのお家のものとか、これは娘が描いたリカの服、リカちゃんの服とかジップロックで分けるとめっちゃ楽です。はい、じゃあ娘の部屋を掃除していきます。すごいね、細かい作業だからめんどくさいんだけど、でもね、終わったらすごいすっきりする。ニャーゴは私がいる部屋に絶対ついてくるっていう習性があります。あ、ご飯食べてますね、ニャーゴちゃん。とっても可愛いですね、ご飯を食べてます。で、私はこのちまちましたものたちを入れてますね。もう落ちてるだけでも3体ぬいぐるみがいた。はい、じゃあお化粧していきますね。使うものはこちら、123の、はい、はい、そしたらこの手に書いてあるものを買いにスーパーに行ってきます。GO! そして帰ってきました。キッチンペーパー、あと割り箸、あとは大好きな100均のウェットシート、あとは手袋で、今日の晩ご飯は鍋、トマト牛鍋、あとはトマト、えのき鍋に入れる、人参も鍋に入れる、あとの材料はもう冷蔵庫にありました。そして編集してますね、一丁前に編集してますね。
キーボード見ないと文字打てないんですよね。はい、でも頑張ってますよ、素人なりにね。はい、そしてここでも漢方茶を飲みます。ちょっと暑いね、ちょっと暑いね。イングレスエッサーの予防ジェイスに行きます。ようやく注射終わりました。私泣いちゃったよ。でも上手にできたね。うん、でも痛くなかった。痛くなかったけど見た目が、うん、怖くて泣いちゃった。でも入るときは痛いけど中身ずっと注射して間は痛くなかった、うん、よかった、頑張りました。お疲れ様。はい、ここはちょっとバタバタしててね、晩ご飯とかお風呂とかの流れは取れなかったんですけど、こんな感じで今日の一日は終了しました。また見てね、バイバーイ。